本当はこれ全部あらする場合はこうやってやろうってかまんけど、全部使わんけ、おばあちゃん。全部はいらんと。そんなにいらんと思うけどね。けど、お野菜これやきね。本当はこれ、うつぶけにしてこうやって、逆さにしてこうやったら。野菜は何しよう、これとトマト。お塩あれ茹でるのもったいないわね。こっちを使わない。まあ使ってみてもいいんじゃない。いやよ、大方吸ってね。お塩買わないかんと思う。だからあるわけと、こんなのには使えんけね。ほんと食べろ。あのちょっと味をほらかちょっとあのまあ茹でるだけやったらもったいない。味があれでほんと決まる決め、うん、塩で。暑ない、ちょうどこの部屋の温度。寒いか。寒い。じゃあ我慢するわね。これあのレンジでチンしたらええけどね、見て、うん、汚らしくなる。色が綺麗じゃない。ほう。やっぱり色が綺麗。うん。
これを見てたら気を切れたんだね。何日ぐらいはちょっとそんなになるの、何日ぐらいでそんなになるの。これね、濡らしておいたらこんなになる、うん、あのステンレスはならんけど、うん、きれいに本拭いておかな、うん、拭いたらな水分があったら、あ、汗かいてきた。ケイスケさんが歌いゆうで、じいちゃん、ケイスケさんが歌いゆうで、開けといてなったら取っちょちゃうきに、いや、見たい、もう言うたったら開けとけんの、うん、今日耐えてみて柔らこなっちゃったらいいかね、柔らこなるほんで言われたらとにかく、いや大体ってね、生で食べても、うん、目安はどれぐらいになったらいいの、空気を抑えて食べてみたら一番分かる、まあそうやね、うん、お塩入れちゃいけないかね、うん、塩を入れてやったらどうなるの、色が綺麗なのと、これ味がつくの、ああ、こんばんはね、日がすごい、買い物に行ったらほとんど来たところ、うん、消すでこれ、間に合わせ、うん。